皆様、本日も一日お疲れ様でした。神楽坂 CSU チャンネル朗読者の神楽坂凛と申します。本日も皆様に良い眠りが訪れますように心を込めて朗読させていただきます。本日の朗読作品を初夏の風と小さな貝と風と記憶とハーブティーの午後、風鈴と推しの声が聞こえる夜の3作品をゆったりと朗読させていただきます。皆様におかれましては目を閉じリラックスして静かな朗読の世界に耳を傾けてください。これからも皆様にたくさんの癒しをお届けできますように、お休み前にチャンネル登録を忘れずにお願いいたします。明日も皆様にとって素敵な一日となりますように。おやすみなさいませ。初夏の風と小さな貝と海と山に囲まれた小さな町には初夏の風が吹いていました。店の扉が風にそっと揺れて音を立てます。カランと小さな鈴が鳴り、押し降る雫に初夏の風が一筋流れ込みました。銀は木の棚に並ぶ銀たちの間を歩きながらふと振り返ります。扉の前には一人の男性が立っていました。軽いグリーンの髪、日焼けした肌、旅の名残を感じさせる粗い布の上着。けれどその瞳の奥にある光だけはどこか懐かしいものを宿していました。もしかしてBさんですよね。柔らかな声でしたが、少し迷いを含みながらも確かな記憶をたどるような声。Bは微笑みながら静かにうなずきました。そうですよ。あなたはタリス君。トリスは少し驚いたように笑いました。よかった、覚えていてくれたんですね。子供の頃、ほんの一晩だけ森の外れで迷っていた時に助けてもらったんです。銀さんの焚き火と風に乗せて飛ばした紙のカイトのことをずっと覚えてました。銀はそっと目を細めます。あの夜のことは彼女の中でも忘れがたい記憶として星のように小さく瞬いていました。もちろん覚えていますよ。トリス君は風の向きとカイトの飛ばし方を誰よりも僕は分かっている子でしたから。そんなこと言われたの初めてです。トリスは少し照れたように笑います。そして手にしていた包みをそっと解くと折りたたまれた紙のカイトを現れました。時間が経ってもなお大切にしまわれていた様子がその紙のシワや端の破れ方から伝わってきます。ずっと持っていたんです。子供の頃、旅先で出会った魔法使いみたいな人がくれた大切なカイト。彼は言葉を探すようにカイトを見つめました。でも大人になるって風が吹かなくなることなんだなって思ってたんです。夢って
子供の頃にだけ許された遊びなんだって。だからもうこのカイトも空には飛ばせないって、そう思ってしまっていました。リンは棚から小さな瓶を一つ取り、トリスの隣に腰を下ろしました。瓶の中には淡い水色の葉が乾燥された状態で詰まっています。これは風の記憶と呼ばれるハーブ。乾いた後でも指でこするとほんのり塩の香りがする。この後の海辺でしか取れない不思議な花のです。風がそこに残していた記憶。風は止んでも消えるわけではありません。トリスはその言葉に目を見開き、瓶の蓋を開け、そっと香りを吸い込みました。懐かしい。なんだかあの夜のことが急に頭に浮かんできました。リンはそっとうなずきます。記憶は風と似ています。いつもそこにあるのに見えなくて。でも何かの拍子にふっと前戻ってくる。あなたの中、風はまだ息をしているのだと思います。トリスは窓の外に目をやりました。初夏の風が海をわずかに波立たせ、町の屋根の上を優しく通り過ぎていきます。リンさん、僕、あの夜のことをただの思い出として大切にしまっていたんじゃなくて、多分これからのためにしまっていたんですね。ねえ、そうでしょう。風は過去だけではなく未来にも吹きますから。トリスはもう一度紙のカイトを両手で持ち上げます。その目には子供の頃と同じ光が確かに宿っていました。今夜少しだけ外に出てみてもいいですか？このカイト、まだ風を感じられる気がして。もちろんいいですよ。店から少し歩いた場所に小さな丘があります。星がよく見えて風もよく通る場所です。リンの声はまるで風に寄り添うように優しく響きます。そしてその夜、丘の上でトリスは再びカイトを空へと立ちました。くしゃくしゃになった紙のカイトはそれでも風をつかんで空を舞います。リンは少し離れたところからその様子を見守っていました。風に揺れる草の音、カイトの糸があると、トリスの小さな笑い声。すべてが星空の下で優しく溶け合っていきました。丘の上には静かな風が流れています。トリスは細い糸を手繰りながら目を細めました。草はゆっくりと揺れ、カイトの尾が夜の空に回り、と溶け込んでいきます。その瞳の奥には夜空を舞うカイトと同じように自由でどこか懐かしい光が通っていました。こんなに高くまだ飛ぶなんて思ってなかったです。トリスの声は風に乗ってそっとリンの元まで届きました。リンは小さくうなずきます。きっと
方もまた空を恋しがっていたのでしょうね。夜空には星々がにじむように瞬いていました。まるで初夏の空に隠れていた物語たちがそっと姿を現したかのように、二人はしばらく言葉少なに空を見上げていました。音は少なく、けれど心の中では何かが確かに響いていたのです。その翌朝、押し苦しすくの店内には暖かな日差しが差し込んでいました。テーブルの上にはトリスのために用意されたハーブティーが湯気を立てています。瓶はカウンターの奥から小さな木箱を持ってきました。中にはいくつかの紙片と色とりどりの糸、それに風を読むための細い羽が入っています。よかったらもう一度カイトを作ってみませんか。トリスは驚いたように見開き、そして照れくさそうに笑いました。子供の頃みたいに。でも今度は今のあなたの風に合うように。トリスはしばらく黙って木箱を見つめていました。やがて一枚の紙を取り出し、静かにうなずきます。もう一度作ってみたいです。二人は並んで紙に羽を当てては風の流れを思い出しながら形を切り取っていきました。あの日のカイトよりも少し大きく、少し厚い紙。けれどそこに込められているものは昔と同じ思いでした。トリスの指先はぎこちなくも丁寧に動いています。今必要以上の言葉を挟まず、彼の隣で静かに手を動かし続けました。時間がゆっくりと流れていきます。やがて出来上がったカイトは青と白の模様が入り混じったどこか空のような姿をしていました。できましたね。トリス君もできましたか。はい、これ飛ぶかの。違いますよ。飛ばすものではなく風に委ねるものです。風はちゃんと知っているはずです。あなたの心の中の風が今どこに吹いているのか。夕暮れ前、再び丘の上に立った二人。空は茜色に染まり、風は優しく草を揺らしています。トリスは作ったカイトを見つめて、一つ深呼吸をしてからゆっくりと走り出しました。カイトは最初ふらりと傾きながらも次第に風を捉え高く高く舞い上がっていきます。瓶は少し離れた場所でその様子を見守っていました。そしてその静かなひとときの中で小さなポーチから手帳をそっと取り出しました。静かに手を取り、今日の出来事を書き記しました。トリス君と再び丘に立ちました。新しいカイトが夕空に吸い込まれていく姿はあの頃と変わらない優しさに満ちていました。きっと彼の中の風はこれからの空を見つめてそっと吹き始めたのでしょう。そして
ゲージの端に小さな星型のスタンプをそっと押しました。それは今日という物語が確かにここで紡がれた証。トリスは糸の先を見上げながらぽつりとつぶやきました。リンさん、僕、これからもう少しだけ自分の風を信じてみようと思います。風がなくなったわけじゃなかった。ただ、感じ方を忘れてしまっていただけだったんですね。リンは微笑み、そっとうなずきます。忘れていたのではなく、しまっていただけ。人は時に大切なものを心の奥に置いておくことがあります。そして必要な時にそれがふと顔を出すのです。それはきっとあなたが今を歩いている証なのです。トリスは空を見上げました。空の高みでカイトがくるりと旋回し、優しく風に乗っています。ありがとう、リンさん。僕、この町に来てよかったです。この町をあなたのような風をきっと待っていたのだと思いますよ。トリスはしばらくの間、何も言わずにその光景を見つめていました。風の中で揺れる糸、夜空に消え入りそうなカイトの姿。それは自分がもう一度空を見上げるための合図だったのです。カイトが教えてくれました。今の僕は風よりずっと高く遠くを見ているんですね。リンはうなずき、優しい眼差しで彼を見つめました。いえ、風は過去を振り返るだけのものではありません。風はあなたを未来へ運ぶもの。そして今、あなたはその風に自分を委ねたのです。遠くから波の音が聞こえます。街にはたくさんの暖かな明かりが灯っていました。丘の上には優しい風が吹いています。柔らかな草の音がまるで小さな歌のように二人の間をすり抜けていきました。この街道、もう一度旅に連れて行こうと思います。今度は子供ではなく、大人の僕の風で、どこかで迷った時には、きっとこの風が道を照らしてくれる気がするんです。銀は小さくうなずきました。あなたの風はもう戻ってきたのですから。そしてきっとまた誰かにそっと風を送る人になるのです。トリスはもう一度カイトを見上げます。それは今も高く高く夜の空をたゆたうように静かに舞っていました。風に身を委ね、ただ空にあることを信じて、やがて彼は糸をゆっくりと巻き戻しながら銀のもとへ歩いてきました。さようなら、銀さん。いえ、また会いましょう。いえ、また風の向くままに。二人はそっと微笑みを交わし、星空の下に静かな余韻が残りました。やがてトリスの姿は夜の街へと溶けていき、
は一人空を見上げます。そこには一筋の風に乗った思いが星の光とともに優しく瞬いていました。それはまるで夜の空に描かれた小さな願いのように。そしてその夜、街には心地よい風が吹いていました。宮代は子が静かで暖かな風が。風と記憶とは不義の子を。海と山に囲まれた小さな町。その町の外れに押し降る雫という名の工場屋がいます。古びた木の扉と丸い窓を持つその店は季節ごとに表情を変えながら静かにそこに佇んでいました。店の奥にはエルフの女性銀が暮らしています。銀は風の音や自然のささやきに耳を澄ませながら今日もポーション調合していました。初夏の風がふと扉を鳴らしたのは軽い昼下がりのこと。カランと鈴の音が鳴って店の中に一人の青年が入ってきました。長い旅の疲れが残るような静かな足音。いらっしゃいませ。何かご入用ですか。銀が声をかけると、青年は少し戸惑ったように笑って小さく頭を下げました。こんにちは。なんだか風に連れられてきたみたいです。その青年はナインと名乗りました。黒い髪に透き通るような瞳、年齢は若いけれど、その眼差しの奥にはどこか遠くを見つめるような深い静けさがありました。今、彼の目元にほんの少しの疲れとわずかな迷いを見つけます。よかったら聞いてもいかがですか。そう言って銀は店の奥にある小さな木のテーブルへとナインを来ました。店の裏庭で摘んだばかりのハーブ、レモンバーのカモミールミントの葉がガラスのポットの中で湯気を立てます。初夏の風が丸い窓から吹き抜け、ハーブの香りとともに店内を優しく包みました。ナインはカットを両手で包み込むようにゆっくりと一口ハーブティーを飲みます。なんだかほっとしますね。そういったナインの声はほんの少しだけ軽くなっていました。インは静かに微笑みます。この季節の風は記憶を運んでくるのです。記憶を運んで、いえ、春に芽吹いたものは夏の光の中で少しずつ形になっていく。風はその途中にいる記憶たちを優しく揺らして目覚めさせるのですよ。ナインは少し考えるようにうつむいて、それからふと顔を上げました。子供の頃、風を追いかけて山を駆け回った記憶があります。あれが一番自由だった頃かもしれません。インはそっとミントの葉を一枚彼のティーカップに浮かべました。その風はきっとまだあなたの中で生きているのです。ナインは目を細めて
ふっと笑いました。ずっと忘れていたな。でも思い出すって不思議ですね。こんな静かな場所でこんなに優しい風の音を聞いていると、風が店の中をすり抜けてハーブの瓶がほんのりと小さな音を立てます。ここは不思議な場所ですね。交渉屋だなんて聞いていたけど、まるで時間が止まっているみたいだ。ミンは少しだけ首をかしげました。時間は止まっていないのです。ただ静かに流れているだけ。そういう場所があってもいいと思って。ナイはティーカップを置き、指先でそっとテーブルの木目をなぞりながら小さくつぶやきました。私、今何か大事なことを思い出しそうな気がします。リンはその言葉を邪魔しないようにただうなずきました。そして棚から一つの瓶を手に取ります。淡い水色の透明なゴーション。銀の中には小さな羽のようなものが浮かんでいて、光にかざすと星のかけらのようにきらめきました。これは風の記憶というポーションです。少しだけ過去に寄り添うためのもの。必要なら持って行ってください。ナインはその瓶をじっと見つめました。これを私に。はい、でも無理に持ち帰らなくてもいいのです。今日ここで過ごした時間だけで十分かもしれませんから。風がまたそっと通り抜けていきました。外では葉のざわめきと鳥のさえずりが混ざり合い、静かに時が流れています。ナインはゴーションをポケットにしまうと静かに立ち上がりました。少しだけ外を歩いてもいいですか。この風の中にもう少し耳を澄ませたいんです。リンはそっとうなずきます。ねえ、どうぞ。お帰りの時間までまだ日差しはたっぷりありますから。ナインは扉を開けると扉の鈴がカランとなりました。リンは彼の背中を見送りながらテーブルに残されたティーカップの湯気を眺めます。初夏の風はまだ止むことなく優しく店を満たしていました。忘れられていた記憶がそっと心のどこかで目覚めるような。それは誰かにとっての小さな始まりの音になるのかもしれません。扉が閉まり、風の音が再び静まった店内で、リンはしばらくナインのいた席を見つめていました。カップの中のハーブティーはまだほんのりと湯気を立て、ミントの葉がゆらゆらと揺れています。彼の眼差しに宿っていた小さな揺らぎをリンは感じ取っていました。外の風がまた葉を揺らし、どこか遠くへと通り抜けていきます。ナインは店の外の小道を歩いていました。舗装もされていない土と草の匂いがする道。その両脇には葉がや花々が優しくそよいでいて、
風に混ざって甘く、そして少し涼やかな香りが漂っていました。ナインは何も言わず、ただその風を感じながら歩いています。歩いて歩いて、ふと立ち止まると、目の前には小さな木のベンチがありました。その場所からは遠くの山とその麓に広がる町が見下ろせます。静かな午後の光に包まれながら、ナインはそのベンチにそっと腰を下ろしました。そしてそっとポケットの中を探ります。取り出したのは銀から渡された風の記憶のポーション。銀の中で羽のようなかけらがゆっくりと浮かび、光を受けてキラキラと輝いています。ナインはそれをしばらくの間、両手で包み込むように見つめていました。私はずっと何かを忘れていた。そう心の中で思いました。子供の頃、風の中を駆け回っていたあの日々。目に映るすべてが輝いて、未来にはきっと素晴らしいことが待っていると、互いもなく信じていた日々。でも、いつからだろう。時間に追われ、人の顔色を気にし、自分の声よりも他人の言葉を優先するようになった日々。気づけば心のどこかに静かな雨が降るようになっていた。ナインは瓶の蓋をそっと開けました。すると風がそよぎ、ポーションの中の羽が回り、道中に舞い上がります。その瞬間、まぶたの裏に浮かんだのは小さな原っぱの風景でした。草をかき分けながら走る小さな自分。風に舞う畑を追いかけて笑う声。耳元に響いたのは幼い頃の自分の笑い声でした。知らない間に涙がを伝えます。それは静かで温かい涙。その涙には後悔も痛みも、そして許しもすべてが含まれているように思いました。ナインは立ち上がり、ゆっくりと店へと戻ります。インは店のカウンターの奥でポーションの瓶を拭いていました。その手がふと止まり、扉が開く鈴の音に振り向きます。そこにはナインが少しだけ赤くなった目元をして立っていました。けれどその表情はどこか晴れやかで、風をまとったような軽やかさがありました。ただいまっていうのも変ですかね。ナインがそう言って笑います。瓶を微笑みました。お帰りなさい。風は何か伝えてくれましたか。ナインはそっとうなずきます。はい、思い出したんです。私が本当はどう生きたかったのか、どこで立ち止まってしまっていたのか。リンは何も言わずにそっとお湯を沸かし始めます。そして今度は少し深みのあるブレンド、マローブルーとラベンダー、インデンフラワーを合わせたハーブティーを用意しました。それは心の深い部分にそっと明かり
火を灯すような静かな香りと色の木です。ナインはその一体をゆっくりと味わいながらぽつりぽつりと語り始めました。遠い町でのこと、自分が夢だと思っていたこと、それをいつの間にか手放してしまったこと、けれど今自分の中に確かに残っている思い。インは彼の話に耳を傾けながら静かにうなずいていました。それはまるで風のように語られることで輪郭を持ち、優しく広がっていく記憶のかけら。やがて午後の光が傾き、カーテンの影が長く伸びていきました。ナインは立ち上がり、リュックを背負います。そろそろ行きます。今日のこと忘れません。リンはゆっくりとうなずきました。忘れたとしても大丈夫ですよ。風はまた思い出させてくれますから。その言葉にナイは少し笑いました。そして扉の前で立ち止まり、くるりと振り返ります。リンさん、本当にありがとうございました。カランと鈴が鳴り、扉が閉まりました。静かになった店内で、リンはカウンターの奥にある記録帳をそっと開きます。そして今日のことを静かに綴りました。初夏の午後、ナイさんと風の記憶をたどりました。忘れていたものは風と共に目覚め、彼の中に明かりが灯ったようでした。そしてページの端にいつものように小さな星形のスタンプをそっと押しました。それは忘れかけた夢が静かに息を吹き返した再出発の証。窓の外では風がまだ葉を揺らしています。風は見えないけれど、確かにそこにあって誰かの心をそっとほどいていく。今日もまた誰かの記憶を包みながら静かに通り過ぎていきました。そしてリンもまた変わらずここにいます。星が夜空に変わらず瞬くように、風と記憶を待つ人たちのために、今夜もまた誰かのための風のようなひとときをそっと準備しながら、風琴と星の声が聞こえる夜、海から吹く風がほんの少しだけ涼しさを帯び始めた初夏の夕町の外れにある一軒のポーションや星降る雫は静かに佇んでいました。歩きの看板に丁寧に刻まれたその名前は、通りすがりの旅人の心にもどこか懐かしさを残します。店の中には色とりどりのポーションが並ぶ棚、そして丸い窓からは夕焼けの光が液体の瓶を通して虹色の影を落としていました。この店を営むのは長い年月を生きるエルフの女性リンです。草木の香りをまとった草色のケープを羽織り、水色のツインテールが風に揺れる。彼女の瞳はどこか遠
遠くの空を見ているような星のかけらを宿した優しい光をたたえています。ガランと扉の鈴が鳴ったのは空が群青色に染まり始めた頃でした。いらっしゃいませ。銀が声をかけると、扉の前に小さな女の子の姿がいました。麦わら帽子を胸元で抱え、どこか不安げな表情を浮かべたその子は、そっと一歩、店の中へと踏み入れます。こんばんは。銀さんってここにいますか？私が銀ですよ。今日はどうされましたか？女の子は少しうつむきながら静かに言いました。私、ゆいって言います。不銀の音が怖いんです。銀は少し驚いたように目を見開きました。不銀が、風が吹くたびにの音がする。胸がドキドキして夜眠れなくなっちゃうの。そう言ってゆいは目を伏せました。手元では抱えられた麦わら帽子を強く握りしめています。不倫の音が怖いという子供に銀は初めて出会いました。けれどすぐにその理由がほんの少しだけ分かった気がします。彼女自身も遠い昔似たような感情を抱いていたことがあったから。ゆいさん、もしよかったら不倫の音をもう一度一緒に聞いてみませんか？ゆいは少し戸惑いながらも小さくうなずきました。店の裏手には秘密の金園のような小さな中庭があります。そこには古びた木製の椅子とテーブル、そして水菜の枝に吊るされた一つの小さな布巾。その表面には見る角度によって星座が浮かび上がる繊細な細工が施されていました。空には宵の明星が一番まばゆく輝き始める頃、風がそっと吹いてチリンと透明な音色が夕闇に溶けていきました。やっぱりちょっと怖い。ゆいは小さくつぶやき肩をすくめました。どうして怖いって感じるのかな。銀の問いかけにゆいはしばらく黙っていました。やがてぽつりぽつりと言葉がこぼれます。おばあちゃんの家に不倫があったの。夜窓を開けて寝るとチリンチリンって。その時家の中は静かで、なんだか取り残された気持ちになったの。おばあちゃんがいなくなってから余計に不倫の音を聞くと胸が締め付けられて泣きたくなっちゃうの。銀は静かにうなずきました。そしてゆいの隣に座り、不倫の揺れる音に耳を澄ませます。ゆいさん、不倫の音って風が声を運んできてくれるものなんです。風の声。ゆいはうつむきながら首をかしげました。いえ、風はどこからともなくやってきて通り過ぎていく。でもね、その風には思い出が乗っている。
誰かの声や優しさや時間のかけらが風の中にあるのです。その時、チリンとブインが鳴ります。その音色はなぜか少し遠く、でも確かに心に届く響きでした。この音はもしかしたらおばあちゃんからのただいまかもしれませんよ。リーは目を大きく見開きました。長いまつげの間に小さな光が宿ります。でも私、おばあちゃんがいなくなった時、ちゃんとありがとうって言えなかった。リンは家の小さな肩に優しく手を置きながらゆっくりと空を指さしました。今まさに星と次第一つずつ夜空に姿を現し始めています。それなら今からでも言えばいいのです。風はちゃんと運んでくれますから。星はあなたの言葉を見守ってくれるね。風はあなたの言葉を運んでくれる翼。リンはそう言ってユイの手をそっと握りました。その手はまるで魔法のように温かです。ありがとうって風に乗せて伝えてみませんか。ユイはしばらくの間、広がる星空を見上げていました。瞳に星の輝きを映しながら小さな声でそっとつぶやきます。ありがとう、おばあちゃん。大好きだったよ。今もこれからもずっと。チリンと風鈴が鳴りました。まるでその言葉に応えるかのように。そして不思議なことに、その瞬間、一番明るい星はかすかに瞬いたように見えました。それからリンは結果光という名のハーブティーを入れ、二人は風が吹く中庭で静かな時間を過ごしました。ティーカップから立ち上る香りは夜の花々のような甘さを含み、ユイの方を柔らかく緩めていきます。星々はともなく優しく瞬いていました。リンさん、風って怖くないんだね。とも怖くなかった。風はあなたの中に残っている温かい記憶を思い出させてくれるのです。怖い記憶ではなく大切な記憶を。ユイはほっとしたように肩の力を抜きました。今、カップを両手で包む姿はさっきより少し大人びて見えます。リンさんはもうお使いみたい。音や風や記憶のことをたくさん知ってる。そうですか。けれどそれは違いますよ。私はただ手伝いをしているだけです。忘れられた心の音をちょっとだけ思い出す、そんなお手伝いを。チリンと風鈴がまた鳴りました。今度は少し違う響き方に聞こえます。ユイはその音を今度はまっすぐ見つめました。リンさん、明日も風が吹くかも。きっと吹きますよ。星が瞬く夜は必ずやってくる。そしてあなたがその音を聞く心も
いつもあなたと一緒なのです。レイは小さく笑います。その笑顔はさっきより少し大人びていて、どこか強くなったように見えました。瞳の中に宿る光は星のかけらのようです。そして空を見上げたままぽつりと言いました。なんだか明日はいい日になりそう。不倫の音を聞いてももう泣かないと思う。風はそっと吹きました。その風はもう湯を怖がらせることはありません。やがて夜も更け、ゆいは凛に見送られながら家路に着きました。その手には小さな紙袋。中には凛が特別に調合した風の記憶という名のポーションが一瓶入っていました。淡い水色の液体に小さな羽のようなものが浮かんでいて、光にかざすと星のかけらのようにきらめきます。必要な時に一口飲んでみてください。風の優しさと心の小さな声をいつでも思い出せますから。そしてポーション屋には静かな夜の音だけが残っていました。丸い窓の外には星年が瞬き、不倫の音が優しく夜を彩っていました。翌朝、雲一つない青空が広がり、木々の葉がさらさらと優しい音を立てて揺れています。星降る雫の店先には小さな手書きの歌がひらひらと揺れていました。本日も開店しています。風と星と優しい時間をどうぞ。凛は店の奥で棚に新しいポーションを並べながらふと窓の外に目をやりました。昨日の夜、ゆいと一緒に過ごしたあの中庭には今日も風が吹いています。不倫が小さくちぎんとなるたびにあの子の顔が思い浮かびました。今頃ゆいさんはどんな朝を迎えているかしら。そんな風に思った矢先、カランと店の鈴が鳴りました。こんにちは、凛さん。元気な声とともに入ってきたのはゆいでした。昨日よりも顔色が明るく、少しだけ背筋もちゃんとして見えます。麦わら帽子には小さな花が一輪飾られていました。いらっしゃい、ゆいさん。早いのですね。お母さんに昨日のお話をしたら、もう怖がらなくて大丈夫だねって笑ってくれたの。そしたらね、母さん実はおばあちゃんのことを思い出して泣いてたって話してくれたの。ゆいは少し照れくさそうに微笑み続けました。それでね、もっと凛さんとお話ししたいなって思って来ちゃった。今日はね、お礼も言いたかったの。そうでしたか。それはとても嬉しいです。凛は微笑んで中庭のテーブルを指さしました。朝の光がテーブルの上を淡い黄色に染めています。それならもう一度不倫の音を聞きに行きましょうか。今日の中庭は
日差しの色は少し違って見えます。風は柔らかく、ハーブの香りがほんのりと混じっていました。木漏れ日の中で、フギンのガラスが虹色に輝いています。イリはベンチに座ってフギンを見上げました。チリンと音が鳴っても、もう眉を潜めることはありません。むしろ、その音に耳を傾けるように目を閉じています。なんだか音が優しくなった気がする。昨日と同じ風鈴なのに、それはきっとあなたの耳が優しさに気づけるようになったからですね。風鈴は変わらなくても、聞く心が変われば音色も変わるのです。銀は微笑みながらハーブティーのカートをユイの前に置きました。今朝新しく調合した星ブルティザーヌという名のブレンド。ほのかな甘さとすっきりした後味が心を解いてくれます。カップの縁には小さな星の模様が刻まれていました。銀さん、風の中に思い出があるって本当にそうなんだって思ったよ。昨日の夜、ばあちゃんのこといっぱい思い出して、なんだか夢にも出てきたの。そうでしたか。それはきっとおばあさまも嬉しかったことでしょうね。いいわ、ニコニコと一緒に笑っています。その姿を見たりも心が温かくなりました。夢の中でね、ばあちゃん、私の頭を撫でてくれたの。それで、もう大丈夫だよって言ってくれた。本当にそう聞こえた気がしたの。ゆいは手のひらをまるで何かをそっと受け止めるように広げました。その声はどこか誇らしげでもどこか名残惜しそうです。リンはそっとうなずきました。きっとそれは風が届けてくれた言葉ですね。思い出は消えません。怖く感じる夜ももうあなたの味方なのです。ゆいはティーカットを両手で包み込みながらぽつりとつぶやきました。私、この音を誰かに伝えたくなったよ。音を誰かに、例えば夜に一人で眠れないお友達とか、悲しいことがあった子とか。フェリンの音はね、思い出を連れてきてくれるんだよって。私みたいに怖がってる子がいたら一緒に聞いてあげたいな。ゆいは決意を秘めた瞳で空を見上げました。その表情にリンの胸が温かく満たされていきます。それはとても素敵なことです。ゆいさんはもう誰かの光になれるのですね。私が光。はい、誰かの夜をほんの少しだけ明るくできるような優しい光です。それは星のように小さくても確かに届くものなんです。ゆいは顔を隠しながらでも嬉しそうに笑いました。そして立ち上がり、フリンをそっと見つめます。それなら、もうフリンは怖くないね。銀さん、あ
ありがとう。私、強くなれた気がする。チリンと音が鳴りました。まるでその決意をそっと包み込むかのように。その音はもはや怖い音ではなく希望の音へと変わっていました。それは小さな変化なのかもしれませんけれど、家にとっては大切な一歩なのです。今、家と別れた後、静かな店内に戻りました。ポーションの瓶が日の光を受けて淡く輝いています。どの瓶もただのポーションではなく、誰かの心に寄り添うための大切な雫なのだと改めて感じました。カウンターの奥に置かれたいつもの記録帳。革拍子の本にはこれまでインダで会った人たちのことが星の数ほども記されています。インはそのページを静かに開きました。そして今日のことを静かに書き記します。不倫の音が怖いと話していたイリさんが今日風の優しさに気づきました。その音は思い出を運ぶもの。そして彼女は誰かの夜に寄り添える光に乗りました。ページの端にそっと星型のスタンプを押しました。それは恐れが優しさへと変わり、少女が誰かの光になる決意をした証。その夜、町のどこかの家の窓辺で小さな風鈴がチリンと鳴りました。誰かの夢の中に忘れていた誰かの声がそっと届いているのかもしれません。星々は変わらずに瞬いています。風は今日も思い出と願いを運びながら町の屋根を撫でていきました。そしてエルフの亭主リンは今夜も静かな明かりを灯しながら誰かの眠れぬ夜にそっと寄り添っています。暗い夜にも必ずやってくる朝があるように。空に星が見えない夜でもそれを見つけようとする人がきっとどこかにいるように。チリンチリンと、その音はもう家にとって怖い音ではありません。それは優しさの音、そして明日を照らす星の声。ご清聴ありがとうございました。すでに眠りに疲れていれば幸いですが、まだご覧いただいている方はおられますか？おられましたらチャンネル登録をしていただけると嬉しいです。これからも心地よい朗読をお届けいたします。どうぞ素敵な夜をおやすみなさいませ。